他のホストクラブ行ってもローランドはいないからさ。前愛国心とかなかったんですけど、いやめっちゃ愛国心、日本の役に立ちたいなって割と思いますね。山の雨はないという言葉、あれはちょっと甘えだなと。俺香川出身だったらもっと愛されてたのなと思いますよ。なんで香川じゃねえのかって羨ましいぐらい。将来の夢ありますか？きついな結構。お願いします。お願いします。これとかすごいですよね。歓迎具合で。嬉しいですね。結構ね来てくださってるという、いや本当すごいことですので。今回地震があってやっぱそういう体力だったりとか気力が結構薄れてきちゃってるんです。なので、ぜひこのローランドさんにこのちょっと気力だったり気迫が薄れてきている加賀市の人たちを勇気づけたりとか、もっと盛り上げてほしいっていう気持ちがあって今回お呼びしました。本日の講演テーマは次の時代を作る若者へです。具体的な経験やアドバイスをお話しいただきます。ホスト界の帝王ローランド様です。どうぞ。よろしくお願いします。願いします。かっこいい。はい。すごいですよね。結構集まりましたよね。香川のほぼ全人口がいるって感じですか？そうですか？そうですよね。早速ですが本題に入らせていただこうと思います。私たちが住むこの加賀市であったり石川県についてお話を伺っていきたいなと思います。石川県、特に能登の方のお話をちょっとねお聞きしたいなと思います。まだまだ1月に起こった震災の影響が色濃く残っておりまして大変な思いをしている方が多くいらっしゃいます。ぜひローランドさんからなんかエールをいただけたら嬉しいなと思うんですがよろしいですか？その災害みたいなものって不可抗力ではあるじゃないですか。例えば僕自身も起業するときに、コロナパンデミックが起こって、あれって別に誰のせいでもないから別に言い訳しようと思ったらいくらでもできたと思うんですよね。でもその時に考えてたのは、山の雨はないという言葉、あれはちょっと甘えだなと。やまない雨はないともう言ってる暇があるんだ。もう雲の上に行く努力をしようと。なぜなら雨雲の上に行けば雨は降らないわけじゃないですか。天災のようなものだったりとか災害とか、疫病だったりとか、割と時間解決するのは歴史が証明してるわけじゃないですか。でもそれをなんとなく歴史が繰り返されるから待ってよという人か、いや雨は確かに時間が経てば止むかもしれないけどでもそんなん待ちきれないから雲の上に行ってやるぜと能動的になれるかって結構大きい差だと思ってて、だから、僕の言葉として言うとやっぱやまない雨はないと言ってる暇があるならもう雲の上に行こうぜと、そういう言葉を送れたらなと。ありがとうございます。本当に力強いねエールの言葉をいただきました。では続いては、消滅可能性都市として、加賀市がなってそうなんですよ、もう衝撃的だったんですけれども、人口減少が、とにかく進んでしまっているんですよね。そんな加賀市地域活性化のためローランドさんから何かヒントだったりいただけないでしょうか？やっぱ僕はその活性化させる一番の秘訣というか、ポイントはもう一人のスターだと思ってるんですよ。例えばマイナーなスポーツあるとするじゃないですか。それをどんな制度改革とかどんなプロモーションとかっていろいろ考えるんですけど、結局一人のスターが出てくるのが一番早かったりするじゃないですか。だから今日ねこれをきっかけにスターが加賀市に生まれてより活性化す
することをねみんなでね頑張っていけたらないと。や本当そう思いますよ。だってなんかみんなないものねだりだから、いや俺も港区生まれてるやなとかなんか思うかもしれないですけど、都会憧れます。でも逆に言えば、まあ、何事も物事っていい側面があると思ってて、加賀からスター生まれるだけでもう地元からどんだけ愛されるんだと。僕八王子出身なんですけど、八王子でめちゃめちゃ芸能人いるんですよ。だから俺こんだけ俺香川出身だったらもっと愛されてたのなと思いますよ。なんで香川じゃねえのかって羨ましいぐらい。いろいろ質問をいただいてますので、ご紹介していこうかなと思います。まずは一つ目。はい、一つ目なんでしょう。46歳独身です。はいどうやったら彼女ができますか？どうやったらモテますか？という40何歳ですか6歳。きついな結構これいるんですか？この中にはいる？46歳独身彼女なしいない？いない。待ってさ、シャイな方まあ確かにはずい。でも多分こういうところなんだと思うな。結局ここで手挙げられないとかっていうところが、例えば道ですれ違って素敵な出会いがあって話しかけるかかけないかってこういう心境に似てるじゃないですか。あ、ローランドがなんか手挙げろって促してる。でもなんか手挙げたら笑われそうではずいなみたいな、まあ、そういうちょっとした勇気、踏み出す勇気、恥かく勇気みたいなのがどれだけあるか。割とまあ僕はそのちょっと古臭いタイプの人間で、傷ついた男はねかっこよくなっていくと思ってるんですよ。46歳独身が何を怖がってんだと。失うもん何もないじゃないですか。会場の方から直接手を挙げてもらって、はい。結構ライブとか行くんだけど、やっぱこうステージが見ると真ん中ずりーなと思うかな。じゃあぜひちょっとお若めのなんか何歳14歳14歳なんだ。じゃあ聞いてみますか。今の10代の悩みとか気になるしね。シンプせっルにかくなんでお二人とも一つずつどうぞ。山中中学校の3年生の神野リセです。キラキラしますね。可愛い名前。キラキラ。リセさんとリセちゃんとあとは何ちゃん？はずきです。はずです。はずきちゃん。はずきちゃんとリセちゃん。聞いてみたいことはあります？なんか14歳からなんかローランド聞いてみたいことある？ローランドさんって将来の夢ありますか？将来の夢。将来の夢ではずきちゃんはなんか。学校内で校則ってあるじゃないですか、でなんかメイクとかスマホとかで守るべき派と勉強には関係ない派で分かれるんですけど、そのローランドさんはどういう意見を、今の校則に対するどういう意見を持っとるんかなって思いました。なるほど。じゃあ校則の方からちょっと聞いて。僕は割と厳しくすることに意味はないのかなっていうような、まあそういうちょっと否定派の意見。やっぱこう人がこう何かしたいなって思う時の一番のモチベーションってダメだよって言われるとしたくなったりとかするじゃないですか。どうせ大人になって抑圧されたやつって、僕も校則めっちゃ厳しくて髪の毛とか結構厳しいところだったんですよ。それがあったから今金髪のロングになってみたいなのが反動がね。その学校の評判とか目の前のことだけを考えるんだとしたら、学校の利益を考えたら校則厳しくした方がいいかもしれませんと。ただ私たちの将来考えてみてくださいと。大人になった時の私の状態まで考えてますかと。やっぱり抑圧しすぎた先に大人は乱れますよと。だから学校の評判を取るのか、教育者として私たちの十数年後の未来を取るのか、どっちですかって言った時にちょっと緩くしようかなって言ってくれるんじゃないかな。リセちゃん次どうぞ。夢ですよね。そうだった夢だった。はい。まあ割と叶えてきた部分はあるからな。これっていう夢は昔はあったんですよ。例えばいくら稼ぎたいとか。でもなんかある程度そういうものを叶えてくると、夢ってすごく抽象的なものにどんどんなってきて、だから今の僕の夢ってすごい抽象的なんですけど、まあなんか死ぬ時に泣かしたやつよりも笑わした数の方が多かったなって言われる人生を送りてえなと。なんでまあ今日プラス500でカウントされたんで、彼らがね、みんなを笑わしたんでね、本当そういう人生がいいなと思いますね。後ろの方行ってみましょうか。一番後ろの、じゃあその真ん中、ど真ん中の後ろ。いろいろ売れるホストっていっぱいいると思うんですけど、その方と一番こう違いというか、なぜ突き抜けたのか。なるほど。お願いします。わかりました。ホストではないですよね、ちなみにね。そういうわけではない。昔ちょっとやってた。マジか、元ホストいましたね。わかりました。僕がすごい面白いなと思う話で、スティーブ・ジョブズっているじゃないですか。ス
スティーブ・ジョブズが言った言葉、僕結構好きなんですけど、彼の言葉がライバルが例えば一人の女の子を口説いてますと、その女の子を取り合う、ライバルがいるとするじゃないですか。ライバルがその女の子にね、自分が惚れてる女にバラ10本あげたらお前はどうするかみたいな。スティーブ・ジョブズが言ったのは、ライバルがその自分の口説いてる女に10本のバラの花束をあげたら11本の花束を君はあげるのかと。だとしたら君は一生勝てることがないよと。要するに人がやったことよりもちょっと優れたベターをやってるやつなんて結局突き抜けることはないよと。そういう観点で言うと、歌舞伎町のホストはその当時売上の額っていうバラの本数で競ってたんですよね。僕はそれが人よりちょっと優れたベターを生み出してる戦いをしてるなと思ったから、僕は売上の額じゃなくて売上の上げ方にこだわったんですよ。人に言ったらどういうふうにしたかというと、例えば分かりやすく言ったら酒を飲まないと。酒飲まずに車で来てるイコール、酒を飲まないって何よりの証明になるわけじゃないですか。だから僕ロールスロイスを買ってノンアルで営業して、そういうやつらをこうねクラクションでどかしたりとかしながら帰ってたんですよね。そうするとやっぱテレビ側はその1000売ってようが1200売ってようが大してもうそんな興味ないわけですよ。でもそこになんかロールスロイスでノンアルで営業してるホストいるらしいぞみたいなっていうところで、あいつ面白くないかって話になって、結果的に自分よりも売ってるホストを差し置いてテレビに出られたのは割とそういう売り方が面白かったからなのかなっていう。ベターを目指してるうちはザ・ベストにはなれないよっていうような、すみません、ありがとうございます。めちゃめちゃ参考になりました。もう一回ホストやろうかなとか思いました。大丈夫ですか？それはないです。なるほどね。はい。めちゃくちゃ楽しかったですね。ありがとうございました。ありがとうございました。また探しで待ってます。はい。歯がはいはい。一日いろいろ体験してましたけど、そうですね。なんか自信があって元気がないっていうところで、やっぱ同じ日本人としてはなんとかこうね日本盛り上げたいなみたいな、やっぱなんかね最近海外で仕事すること多いじゃないですか。はい、やっぱ日本が一番いいと思う。マジで。前愛国心とかなかったんですけど、なんかね今めっちゃ愛国心結構日本で役に立ちたいな割と思いますね。